今日の漢字分解は、陽です。はしごと、日の光の形で、陽です。次に、この漢字の言葉です。太陽、太陽。日だまり、日だまり。陽気、陽気。最後に、漢字の書き順です。今日は、この漢字について勉強しました。お疲れ様でした。